マリサ顔色悪いわよ。あれ M か。最近、残業続きだからな。今月、時間外労働が50時間突破してシャレにならないんだけど。ブラック企業あるある。デザイン関係の専門学校に通っていたから、広告業界に就職するのは割と普通のことだったんだけどな。業界では名前の通った会社だったからバラ色の人生が待っていると思っていたのにね。デザインの仕事のほとんどは広告代理店を通して受けることになるんだけど、要望が無茶すぎる場合が多い。それはそう。納期が短すぎたり求められるクオリティが高すぎたり。打ち合わせをして、納期に間に合わせるために必死のパッチで取り組んでいく。大阪名物パチパチパンチ。そこに修正依頼が入ってくるんだ。代理店やクライアントとのやり取りで日付変わることもざらに。下請けになるほど、労働時間が伸びていくんだよな。てかさ、この業界、人の入れ替わりが激しいこと。そりゃね。定時って何？ 17 時からが本番、20時から追い込み、気づいたら終電逃しているじゃみんな逃げちゃう。業務と散るの、やめてたらしいな。そうなの？また動機が減ってしまったね。私とマリサとヨウムとチルの、仲良し4人組だったのに。残念だわ。朝に仕事しようと早めに会社行ったら床で寝ている人を見た時の絶望感は半端ない。あんたずっと同じ服装しているよね。って突っ込みたくなることも。週1の休み取れれば良い方で土日祝に仕事で呼び出されるのがデフォだからな。こうなると帰宅中に涙が出てきちゃうんですよね。今も想像するだけで泣けてくるんだぜ。連日に及ぶ激務に、上司からの圧倒的パワハラ、押し寄せる締め切りに心が打ち砕かれていくんだよな。この生活をいつまで続けるんだろうって思うと悲しくなってきますよね。実はこのデスゲーム早くリタイアしたものが勝ちなんだけどな。どうしてこんなことになっているんだ？本当にひどい会社だったよね。なんか夜寝ることもできず、睡眠不足のせいでミスを重ねて悪循環。そして体のあちこちに不調が。家に帰っても休日も仕事のことを考えて、今思えば異常やったんやで。それなのにあたいたちはそのことに気づかないんだよね。不思議なことに激務すぎると思考が停止してしまう。普通じゃないってわかっているけど、お金がないと生活できないので無理をする。せやな。世の中の理不尽がまかり通ってしまう時って大体お金が絡んでくるからな。ほんとそれよ。前に付き合っていた彼氏、結局、お金のことで別れたよ。恋愛も結婚もお金だけじゃないけど、愛だけじゃ生きていけないのもまた事実。肩書き。年商1000万円経営者社長。年商1億ってすごいやんけ。ただのメルカリ転売ヤーね。メルカリ転売ヤーでどんな肩書き？年商、つまり売上が1000万円なだけで利益は100万円。年間100万の利益ってそれ生きていくのも厳しいレベル。抱かれるまでは良い男だったんだけど、抱かれた後はメッキが剥がれて、お金を貸してくれとしか言わなくなってきた。それただの都合の良い女になっているやんけ。仕事も人間関係もお金って欠かせないんやな。そうだね。人生そのものがお金に左右されるからこそ、お金の問題と真剣に向き合わなくてはならない。せやな。人がブラック企業に都合よく搾取され続けるのもお金の問題が大きいんやで。転職したおかげで普通に8時間働いて普通に家に帰れるだけでまるで天国のようやな。そうだね。お金の問題が大きいからこそ、行動に移さなければいけない。お金は力っていうことは嫌なほどに思い知らされた。そして資本主義社会においてはお金と引き換えに時間が奪われ続けるという致命的な弱点を背負っている。逆に言えば時間を生み出してその時間を効率よく使えば今までにない富を得られる可能性もあるんだね。そうなんやで。世の中の成功者と言われている人は一見お金を稼ぐのが上手いように見える。圧倒的に時間の使い方が上手くてその結果なんやで。富を築きさらに時間を生み出しているというサークルに入っているんやで。そうなんだよね。せっかくブラック企業を辞めて転職して時間が生まれたのに、ずっとポーンハブ見ている。圧倒的時間の無駄遣い。ポーンハブ？ちょっとよくわからないけど、時間を生み出すのは簡単な話じゃない。
簡単じゃないけど人の時間は有限だから避けて通れない問題だよね。せやで。もし何かを成し遂げようとするのなら時間を生み出すために何かを捨てなきゃいけないんやで。選択と集中が大切だってことなのかな？時間が無限にあるのなら全部頑張ってって言えるけど、限られた時間だからな。決意を持って取り組んでいくんだじょ。決意を持って時間泥棒と決別する必要があるんやで。確かに惰性であんまり意味のない時間の使い方をしている気はする。そのボーンなんちゃらをほどほどにして、まずは1時間を生み出すんやで。生み出した1時間を最高の1時間に変えていくってことだね。人によってその1時間の使い方が違うけど、その違いが結果に大きな違いを生み出していくからな。100回は繰り返したけど、101回目を言う。101回目の挑戦。僕は死にません。自分の興味のあるもの、気になることを学び続けていく。そうだね。このチャンネルも興味本位で始めてそこそこ結果が出るようになってきた。そう。低賃金労働から事業主、資本家へステップアップしない限りは、永遠に社畜から抜け出せない。これはどうしたらいいだろうか？長期投資10年、そして1時間の使い方10年。みんな投資なら10年20年の覚悟があると言っている。コメントにもおっぱい力強い声が聞こえてくる。でもな、Y が思うにその10年投資にプラスアルファするだけで圧倒的にお金持ちへの期間が短縮される。長期投資の長期が短縮されるのか？社畜の期間が短くなるのか？それはとても興味深い話なのかもしれない。人生が圧倒的に変わるとっておきの考え方を伝授するぞ。圧倒的変化。超パワーキーワードを。このままゲロ吐きそうな思いで仕事を続けていても仕方ないよな。確かに人間であり続けたいと思うけど、変わらないと思います。現状を変えるために私は変わることにした。マリサ。なんかかっこいい。変われるのですか？ああ変わると、信じている。学び続けることによってそれが稼ぎにつながる瞬間が来ると思うんだぜ。稼げますか？全然、そんな気がしないんだけど。フローの仕事、時給制の仕事をするのなら単価を上げることを考える。企業にとって必要な人材になることで転職も有利になっていくのは事実ですよね。自分の時間を売り切っていくことになるので単価アップにはこだわりたいよな。低賃金で時間の切り売りをしているとエンドレスで人生が疲弊し続けていくのはよくわかりますよね。何の資格もない、何の特技もない、企業にとって都合の良い駒として働き続ける。低賃金で絞り取られ続けていくことになる。資本主義の残酷な一面が見えるんですよ。ほとんどの人が資本主義の犬となり働いていることになるんだぜ。中の人もそうです。けどな、その安定的収入をフルで活用して資産に投資すると同時に、自分に投資してブーストをかけることができるのが特徴なんだぜ。ただ働いてお金を稼いで地下帝国で散財する人生を変えないと。地下帝国の D 班班長が言っていたんだぜ。明日から、頑張るんじゃない。今日だけ、頑張るんだってね。班長本編では下水けどスピンオフでは人柄が変わってしまうんだよね。今日だけ頑張るってなんだか素敵。そのお金を自分のレベルアップに使ってさらなる高みを目指すのかで大きな違いが生まれてくるんだぜ。そうだね。ただ会社の駒として働くんじゃない。労働者という立場をフルに利用させてもらって次への第一歩につなげていくことが大切。会社を利用するっていう考え方好き。労働による収入。フロー型収入だけじゃなくてストック型収入を狙っていくことで人生は大きく変わっていく。ストック型？一体何を言っているのかな？ストック型収入は人生そのもの。ストック型ビジネスは積み上げ型の仕事なんだぜ。主に SNS を使ったビジネスとなるんだぜ。SNS って幅広いですよね。Twitter、インスタ、Facebook などは当然。ブログや腰つべなど色々ありますね。ブログなら書けば書くほど、記事数が増えてその記事が収益を生み出してくれる。腰つべなら動画を作るほど過去動画を含めて再生されて収益を生み出していく。
Twitter やインスタなら日々の発信によってフォロワーが増えて影響力が増していきますよね。ストック型ビジネスは結果が出るまで非常に時間がかかるのが特徴なんだぜ。当たり前だけど、最初は0円の収入しかないのがね。問題はそこだな。経済的自由を目指して長期間戦い続けるんだろ？相場という荒波と、向き合い続けるんだろ？そうですね。インデックス投資であろうと大きなボラテリテにさらされることは否めません。10年戦うんだろ？長期投資家なら10年は通過点です。その経済的自由への気持ち。投資だけじゃもったいないんだぜ。スキルを磨いていくこと。米国株は常に史上最高値を目指し続ける。S&P500 に運命を託しています。だろ。米国株と同時に自分自身の最高値を目指せって言ってんだ。もし何かを10年打ち込むことができればその道の匠になっていることは間違いない。その道の匠。すごいですね。1万時間の法則って知っているか？大きな成功を収めるには1万時間もの練習が必要だという理論ですね。天才は 1% のひろゆきと 99% の努力でできているという言葉知っているか？努力の大切さは誰もが知っている話だよな。正しい方向性で正しい努力を続けていけば必ず結果はついてきます。このチャンネルもここまで来るまで本当に長く苦しい道のりでしたからね。5年間動画を作り続けてきたのですからね。まさに長期投資を続けると同時に自己投資を続ける意味がここにある。いいか？よく考えるんだ。インデックス積立投資の最大のメリットは時間をかけずに続けられること。市場の平均点を叩き出し続けることができるってことになる。デイトレみたいに張り付きっぱなしで毎日数時間持っていかれるなんてことないんですよね。そうだ。投資に時間を取られないというメリットを生かさない手はない。10年間、S&P500 に投資を続けるように。自分自身にも投資を続けてほしい。もし10年間、そのジャンルで戦い続ければライバルなんて誰もいない高みに達することができる。できるのですかね？なぜならライバルは10年間続けられないからだ。確かに Twitter を見てもあれこれ始めましたと意気揚々としてもそれが1年続けられないみたいですね。ああ。特に副業ビジネスに関してはすぐに挫折する人、多数。周りは1年続けられないんだから。続けれるだけで勝てる世界なのですね。コンテンツを作り始めることにより月1万円の収入を得られるようになる。諦めずに続けることができれば誰だって可能です。コンテンツの量が増えてくることにより月5万円の収入を得られるようになる。継続することによってコンテンツが影響力を持ち始めます。成長カーブは後半にかけて急激に跳ね上がり、青天井で収入を得られることとなる。インデックス投資において最も違いを及ぼすことは何だと思う？なんでしょうかね？握力ですかね？そうだな。途中で資金売却してしまうと意味はないからな。仮に S&P500 を積み立て投資し続けるとして、違いが生まれてくるのはどれだけ購入するかなんだよな。いわゆる入金力の違いっていうことなんですね。毎月1万円と毎月10万円では資産が増えていくスピードは当然、10倍変わっていく。投資は入金力ゲームと言われているのがここなんですね。ああ入金力ゲームから逃げ出しては経済的自由を手に入れるのは遠のいてしまうんだぜ。入金力を高める方法はいろいろあるけど、必ず言えるのは自己投資が必須になってくる。このくだり多いと思いますけどとても大切なことなので視聴者のみんなの意識づけをするために繰り返します。動画を見終わったからと忘れてもらったら困るからな。長期投資を続けると同時に自己投資を続けスキルを磨き続けることで圧倒的武器を手に入れることができる。経済的自由への期間を短縮したいのならリスクを取ればよい。レバレッジというテコの原理を活かすんだ。
経済活動において、他人資本を使うことで自己資本に対する利益率を高めることになるんやで。どこかの誰かが入金力を増やせと言っていたけど、2倍レバレッジ ETF を使えば日々の値動きが倍となる。まあ相場の調子が良い時はそうなんやけど、下落相場で地獄を見ることになるで。なぜなら下落時の値動きも倍となるからやで。リスクもリターンも跳ね上がるのであんまりおすすめできやしないんやで。2倍買い応券でダメなら3倍があるじゃないか？ノーマル1倍でも S&P500 は株価が半分になることだってあるというのに。実際に今年の調整相場でレバレッジ ETF に投資している人は大ダメージを食らったのではないだろうか？そうなんだよね。阿鼻教官の叫び声を聞いているとその地獄に耐えられる自信は、ない。あんまりリスクを取りすぎると今度は精神的に不安定になりやすいので注意が必要やな。それより相場のことを忘れるくらい程度のリスクで生き残り続ける。そして入金力を増やしていく方が安定的に資産を得られることは間違いないんやで。その可能性を捨ててはダメやと思うで。レバナスで1億円のグラフを見せられると浮ついた気持ちになるんだけどね。もちろん資産運用でお金を運用することはとても大切や。でもなそれだけでファイヤーするのはとんでもない時間がかかるのもまた事実。そうなのか？よく米国株でファイヤーとか叫ばれているけど、無理なのか？実際にシミュレーションをしてみるとわかる。毎月3万円20年間 5% 運用で約1200万に過ぎないんやで。1200万でファイヤーは全然無理。これが現実なんやで。そしてみんな運用利回りを上げようと過度なリスクを取っていくという現象。だけどな大きな過度なリスクを取ると何が待っていると思う？一撃必殺死が。まあ投資信託だからロスカットはないんやけどな。ただレバナスは IT バブル崩壊なんかではマジでマイナス 90% の特大ダメージを食らったのは歴史的事実なんやで。あっちょんぶり系。それは困る。それじゃどうすれば？投資の王道のパイを広げていくしかないんやで。S&P500、全米株式、オルカンあたりはレバナスみたいな爆発的利益はない。けど、着実に資産を増やすことを期待できる。あとはそこにぶっ込む資産を増やしていくことこそがファイヤーを目指す最も理想形。そっか。入金力を増やすことから逃げるなってことか。多くの投資家がするべきことはリスクを上げることじゃなくて、積み立て金額を増やすこと。それに一度身につけた稼ぐ力は消えることはない。か？一度稼ぐ力を手に入れれば、そのスキルは一生自分のものなんやで。誰かに雇われて稼いだお金破壊者から与えられたもの。万が一、クビになったら一気に収入は途絶えてしまうからね。しかし、自分の力で稼いだお金はずっと再現性があんだよね。せやで、最初の1万円までがしんどいけど、その後は勝手にお金を生み出し続けてくれる。そうなんだよね。自分が遊んでる時も寝ている時も常にネット上のコンテンツがお金を稼いでくれるからだ。働いて稼ぐ1円と寝て稼ぐ1円じゃ全く意味合いが変わってくるからな。だからこそ早めに行動を起こす必要があるんやで。だからこそ自分の SNS を育ててお金のなる木に育てていくことが必要。お金のなる木っていう表現が素敵だね。素敵だねといえば言うなだよな。そして FF10 といえば音輪っかわらわら。かつて FF10 で涙流したユーザーは音輪っかとググったらダメだからね。本業で安定的収入を稼ぐ、副業で青天井の収入を狙っていく、投資でお金にお金を稼いでもらう。この3本柱がワイらみたいな凡人がファイヤーを狙える唯一の方法なんや。そうだね。本業だけでファイヤーを達成するのはほぼ無理。そんなことが可能なのは超大企業の幹部くらいのもの。そして投資でファイヤーをしようと思ってもこれまた難しい。短期投資なら行ってこいで資産を削り取られる。それなら長期投資と思っても思ったようには資産は増えない。長期投資と同時に自己投資にも取り組み事業で入金力を増やすことで可能性が見えてくる。ああ、言ったやろ。本業、副業、投資の3本柱でファイヤーを狙っていくのが一番現実的なんやで。この動画を見ているすべての視聴者は自分の人生をより良いものにしたいと思って生きているはずだ。マリサどうしたの急にしんみりして。大丈夫？昨日も残業で遅くなった上に副業まで取り組んでいたからね。なんだか心配だわ。おそらくこのチャンネルの視聴者の多くは日々の仕事を頑張り、何かしら投資に取り組んでいるだろう。空き時間で本を読んだり講座を受けたりして自己研鑽に取り組んでいることだろう。
社畜から抜け出す唯一の方法をすでにしていてそれに取り組んでいるって感じですかね。だからこそ再認識したいことがある。人生において一番喜びを感じたり、幸福を感じられるのはどんな時だろうか？急に言われても、なんだろうな。自分が認められた時って何とも言えない高揚感を感じることはあります。まずは自分の好きなことに夢中で取り組んでいる時、時間の流れを忘れて満足感が高い。そして、その取り組みが誰かのためになって誰かの役に立てている時何を思う？生きがいを感じるのではないだろうか？そうなんですよ。人って自分のためじゃなくて誰かのために行動した時に強くなれる気がします。このチャンネルだって視聴者に少しでも何かをお届けしたいという気持ちがモチベーションそのものだからな。一時的な欲求を得るのは簡単だ。お金を使ってスロットを打ちに行ったり、キャバクラでチヤホヤされたり、ソシャゲで課金して強キャラを手に入れればいい。確かに瞬間のアドレナリン放出はものすごいものがありますよね。多くの人がその快感に酔いしれます。しかしその快感は一時的なものなんですよね。その時は楽しく間違いなく快を得られるだろうが続いて翌日まで。経済的自由を手に入れることは仕事を生きがいとすることとなる。だけど、好きなことは得てしてお金にならない。時間がかかるものなんですね。だから長期投資積み立てと同時に時間をかけて取り組みたいって話なんだぜ。S&P500 の過去リターンは 7% 程度であり、まあ期待値としては 5% 程度のものだと思っている。しかも、平均でってことだから今みたいな金融引き締め時はさらに厳しくなりますからね。でもな、私たち自身の成長は無限の可能性を秘めている。一度きりの人生。自分のやりたいことをして生きていたい。早く社畜から脱出したい。みんな思っていること。だから収入の一部を自分の成長のために使っていくことを忘れてはならない。このチャンネルでずっと言い続けて生きていること。同時に資産を買い続けることで経済的自由を手に入れる道は極端に早くなる。そうだね。世の中はたくさん資産を持っている人が強者なのですからね。資産があれば時間を買うことができる。満員電車に時間を使うことなく目的地までタクシーに乗ってその中で時間を効率的に使うことができるっていう。さらに上のランクの人は目的地までプライベートジェット機で飛んでいく。私も資産家の仲間入りを果たしたい。資本主義社会に逆らってはいけない。この世の中は資産家と労働者に二分される。経済的自由を目指すのなら、資産家としての思考を持って行動していくことが必須になる。毎日通勤に時間使って残業して、パワハラを受けて涙目で働いてもお金持ちになることはできない現実。健康を潰して病院通いになってしまったりメンタルを崩して日常に悪影響を及ぼすこととなってしまうからな。いかに労働収入依存から脱却して、お金の奴隷から脱却できるかにかかってくる。だから労働による収入を事業収入と資産収入へのブーストアップに使わなければいけないってことなんだね。経済的自由は正しい行動をすれば誰にだって可能性はある。何の準備もしなければ60歳定年どころか70歳まで働かなければいけない状況になっている。人生一度きりなのに労働だけで終わるのはごめんですわ。せっかくこの世に生を受けてきたんだから、もっと自分らしい生き方をしたいってみんな思うよね。今回何回目だろうか？長期投資とともに自己投資、自己成長の可能性を捨ててはいけない。自分が成長すれば転職なんかで年収アップを試みることができる。事業を起こしてさらに収入を増やすことにも挑戦できるようになる。入金力が増えれば S&P500 などの資産が光り輝いてくる。資産にお金に働いてもらってその収入を得ることができるようになる。ああ目指すべきはこのステージ。歯車を動かし始めると一気に動くようになる。必要なパーツは揃っているので5は動かしてみるだけなのですね。株丸の SNS ではなかなか動かないパーツの潤滑油の役目を果たしたいと思う。潤滑油、オイル、ぬるぬる。マッサージは良いですね。マッサージを受けるのも好きだけど、マッサージ物を見るのも好きですけどね。マッサージ物を見るのが好き。される方なのか？
する方なのか。いろいろ意味深なんだぜ。私たちが成り上がるためにしなければいけないこと。それはまずはしっかりと働く。仕事こそが生活の基盤だからな。でも基本的に仕事は時間を食いつぶしてしまう性質があります。何も対策しないまま、毎日長時間労働を繰り返しているとそれだけで人生が終わってしまうからね。今の仕事が楽しくて寝る前が遠足に行く前の前日気分くらいハッピーならいいんだけどな。仕事そのものが生きがいであり仕事に捧げたいという思いならいいのですけどね。そうでない人は労働は経済的自由を得るための手段でしかないと思っておくこと。会社を最大限利用して得られたお給料。さあその本でまずは自分自身の価値を高めよう。中の人がしていることは毎月強制的に本を買う。月に5冊からの10冊は本を買っています。1冊1000円くらいなのでそんなに大きな出費ではないと思うんだぜ。ビジネス、経済、財務、投資、動画編集、デザイン、ライティングいろんなジャンルの本を買っているんだぜ。常に知識のグレードアップを果たして自分自身の最高値を狙っていく。私は通勤時間や休憩時間など合間を活かして本を読み始めましたね。マリサ、何かおすすめの本はありますか？最近読んだ本の中で、みんなにぜひ買っていただきたいのはやばい集中力。タイトルがやばいですね。でも集中できなく行動できない人は多そうですね。みんな理解はしている。けど行動に移せなかったり、モチベーションが上がらずに惰性の毎日を送っているという人もいるはず。考えそのものを変えるための優しい内容の一冊で脳のキレが2ランクほどアップしそうなんだぜ。おそらくこの動画を見ている視聴者なら楽勝で読めるレベルの文章。だけど内容はしっかりしているって感じですかね。動画概要欄にアフィカスリンクを貼っておくので、気になる方はぜひそのリンクを踏んでくれ。何そのド直球わらわら。普通は黙ってアフィカスリンクを貼っておくものですわ。購入してもらえるとほんのちょっとだけ私たちに報酬が入る仕組みになっているのでよろしくです。私たちの衣装がまた増えてしまいますわ。おほほほ。もっとセクシーになれるのか？ 1500 円ちょっとで行動力とモチベーションがアップするのならお安い投資かと思うんだぜ。すでにモチベーションの塊っていうような人には必要のない情報かもしれませんね。こうやって学んだことは積極的に自ら情報発信していく。アウトプットすることでしっかりと頭に落とし込めますからね。主に SNS で自分の考えを発信していくことであなた自身の影響力が強くなっていくんだぜ。SNS はなかなか伸びなくて数年単位での運用が必要です。中の人は Twitter6 年目。こちらも長期運用となります。これぞ本当の長期運用わらわら。みんな、何をするにしても早漏すぎ。今何か？もしよろしければどんな活動をしているのか。かぶまるプリー5をフォローしてくださいませ。毎朝、おはようって言っている。それ以上は言っちゃダメよ。これが6年間運用して行き着いた答えなんだから。皆さんのフォローをお待ちしております。何にしても時間がかかるからこそ早い目に行動を始めたいよな。最初はなかなかお金にならない。しかし続けることによって、その知識をコンテンツにしたり、ここならで相談を受けたりすることでお金に変わってくるんだぜ。自分の力で稼いだ1円は本当に嬉しいもの。視聴者のみんなも自分の力でまずは1円を稼ぎ出すことを目標に一歩を歩み始めてほしいものなんだぜ。労働収入と事業収入で得られたお金は積極的に投資に回していってお金にお金を稼いでもらう。この歯車を回せるようにさえなれば、誰にだって経済的自由を得ることができますわよ。さあ人生は希望に満ち、未来は明るい。そしてそんな人生はたった一度きり。人生は長くてそして儚く短いもの。10年後、自分の思い描く生き方ができるように私たちと共に歩んでいきましょう。今日の動画はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をしていただき配信される動画のフォローをよろしくお願いします。また次の動画でお会いいたしましょう。